ハロー、アサギーニョです。これは、ニキビですか？シミですか？ほくろですか？わかりません。はい、あのね、うちね、お引越ししたのね、最近。で、この見て、クローゼット。こんな状態なんですね。だから私、この服たちを全部クローゼットに入れようと思って。でも、せっかく入れるなら、こう、みんなと一緒にっていうか、カメラと一緒に入れたいなと思って、どういうこと？この服たち全部こうクローゼットの中に入れるので、こうちょっとみんなにこうチラ見せしながらこうクローゼットの中に入れていきたいと思います。でも詳しくは見せません。だってもう全部見せちゃったら、うちもう服、はい今日はこれですって言っても、あそれねってなっちゃうから、あのちょっとチラ見せしていこうと思いますので、皆さん最後までお付き合いお願いいたします。この取っ手は全部付け替えました。ピレパラアース。まずね、あの、この中に入りきるかどうかっていう、そういうところもみんな注目して見ててください。これってさ、動画になるのかな？面白くなるのかなって気にしながら、私動画撮ってます。YouTuber ってそんなもんです。私のクローゼットの分け方を紹介するね。あの、一番上はトップス。で、真ん中がワンピースとかオールインワン。で、一番下がボトムス。靴下は別。下着も別。シワになっちゃダメなものは別。アウターももちろん別。よろしく。見て、こういうシワね、最近買ったんですよ。もしかしたら紹介する機会あれば紹介するけどね、あのハンガーにかけたままアイロンできるやつ昨日買っちゃったんですよね。入りきれないの、もう入りきれないの、押し込まれてももう入りきれないの、たくさんあるのはことだけれども、入りきらなきゃもう意味がないのよ。あ、この動画どうやって楽しめばいいんだろうって思ったあなた、私も今思いました。だからもうちょっと私の見どころはというと、私はすごいたくさんカラー、ポップな色の服が好きなので、いかにこのポップな色、派手な色が多いのかなっていうところ、そのぐらいですかね。入りきれないの、もう入りきれないの、押し込まれてももう入りきれないの。皆さん、押し合わないでください。譲り合ってお詰めください。なんとか救急満員で入ることはできたんだけど、あの、まあ、デニムが入らなかったのは分かっておった。だけど、まあ、パジャマとかも入らなかったし、まあ、このクローゼット自体 IKEA で買ったんだけど、そんなに大きくないのね。この奥が別にそんなないから、まあ、あんま入らなかった。だから少ないのか多いのか、ちょっとみんなどう思うか分かんない。どう思う？分かんないけど、あの、とりあえずみんなにこう、今日はこれこれ来ました。コーディネートこんなんですっていうような服はもう、終わりました。ネタ切れっていう感じなんで、まあ、ちょっとこれからね、服とか全然かぶっていくこと全然あると思うんですけど、まあその辺はまあ靴下とかで変えていければいいかなとか思うのと、みんなの心の寛大さにお任せしますので、これからもぜひ見てください。じゃあまた明日も見てね。バキュー。入りきれないの、もう入りきれないの、押し込まれてももう入りきれないの、たくさんあるのはいいことだけれども、入りきらなきゃもう意味がないのよ。今後ね、服とかが結構かぶることがあると思うんですけど、まあその辺はもう靴下とかでまあ変えていければ変えていくけど、みんなの心の寛大さにお任せして、今回私は黒色が似合わないっていうことだけみんな覚えてもらえればそれで結構でございます。いかがでしたでしょうか。